とりあえずっていうかね、なんかここのマップ配置なんかずっと真ん中でぐるぐるできるから、あとはもうなんか行きたいところにひたすらぐるぐるすればいいのかな。さあパネル、これあれか、下にも行けるみたいな下にも行けますみたいな、そういう感じだから、どうしたらいいんだろうね。何かでつながる、うん、わからん、なんかそこがこうなんかつながるルートありますみたいなありますありますありますか。なんかとりあえず行けるところ行ってみる。こことかって行ってなかったっけ、なんか行ってないよね。なんか結局行けるようになったわみたいな感じだけど行かなかったみたいな、そんなんだっけ。ちょっと待ってよ、ぐるぐる回して、まあとりあえずつながるところちょっとどんどんつないでみてから考えようみたいなそういう行き当たりばったりで行ってみる。ここは？これはなんだっけ？わかんない。ここもつながった。ここ行ってみる。どうなんだ？あ、これあれか。ラネール的なやつか。で、行けなくなったところが閉まりましたよ。なので、ラネール的なやつは見なかったことにして、こう。こうして、こうする。ってすると、こことここが行けるんですよね。あ、でも行ったことあるマップだけやわ。ここだけか、あと行ったことないの。ということは、そこに行けるようにどうしたらいいんだ行けるようにどうしたらいいんだ、ちょっと待って。結局、こう、ぐるぐる回してるだけではここに行けないので、なんかこう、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 こうみたいな。これが、行けるのが、ここの、と繋がった時とか、なんかそういう時な気はするので、となると、ちょっと待てよ。ラネールが、確か、あったはずなんですよ。ラネールが、回せるところが。わからん。ちょっとなんかぐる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 やってたどり着くことないかな。なんか右にお宝があるみたいな、なんかそういうのは、ああ、これはもう開けてるのです。開けてるのですなので、なんかね、なんか急にというわけではないんですけど、最後がちょっとね、なんかこのパズルを解かないとたどり着けないという。いや、まあ、ことになったんですけど、これは何がどう回る？こうなります。こうなります。こうなります。うん？あ、つまって、いけたか？こうや。よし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 、つながったー。オッケー。で、そこにバッテンがあるのは、多分帰り道作るようかな。ちょっとわかんない。わかんないんだけど。ここどこ？あ、入り口に帰ってきた。なるほど。よし。セーブもしたし、いざ行かん。新たなというか最後のトライフォースへ。もうでも他の部屋も全部回ったし、あとはここをなんとか生きて抜けるだけ。なんかボスいる？ご覧ください。はあ、そこ。なんかそこだけど壁の向こうだな。あの床の紋章はネイルの紋章です。はい。あそこからトライフォースの聖なる力を感知。しかしそこへ至る道は閉ざされている。ほう。なあ、これをうまく使えと。運ぶ系ですね。あちらをご覧ください。軸石です。軸種です。あの、軸玉を駆使して紋章へ続く道を切り開くことを提案します。はい。よし。これは？あとくれ。あと早めにくれる。で、弓矢くれる。ちょっと、一発撃ってから。一発撃ってから補給するか。で、なんかどうだろうね、なんかヤドカリチックなやつがなんか出てきそうなマップだなっていう感じがするんですけど、真ん中のこれは何？あいつあれか、ミサイル撃ってくるやつですよね。で、あの時空種が、ま、反応してあいつが復活しますよ。なので、ま、ちょっとうまく対処してねみたいな、そういう感じだと思うんですけど、
行きましょうか。よし。で、持つ。ちら。降りれる。おお、足場。なるほど。なるほど。ここ落ちずになんかうまく帰ってきてねと。で、落ちたら多分そっちから登ってやり直しだよみたいな、なんかそんな感じな予感はしますが。ピエンいる。もうない？あれ出ない？足場。あれ降りないといけない？わからんね。なんかそこは開きそう。ピエン倒しとくか。あ、ちょ、ちょ、ずる。ずるではないけど、ずる。よし。で、あっちもピエン。じゃあ、あれ今倒したやつか。ピエン。うん、あ、ハートくれる、ありがとう。今食らったばっかりなんだ。こいつも倒しとくか。はい。と、あ、ちょっと待って。よし、オッケー。ツボですね、これ。ツボでいいのかな？なんかいつもなんかね、なんか返せるわけじゃないし、なんだろうなみたいな、なんかそういう気分にさせられるんですけど。待って、あ、沈む。ちょっとどっから、ここから、あー、爆発してる。へっ、のダメージでうまくさばいたぜ。痛い、そう、下手。で、そっか、やられそうになったら最悪沈むという手があったのか。完全にズルだけどね。で、あー、そっか、そこ足場出る。どう続いているのかわかんないけど、ちょっといろいろと探ってみる。そこは、あー、何。これなんだっけ。なんか別にここから打ち抜けるとかそういうわけでもないんですよね。ただ、あ、ちょっと、壁が。おー、わからん。どっからどう行けばいいのか。こっち行きたい。あれ？ぐるって回ったけどな。なんか届くところある？いや、わからん。待てよ。真上に何かあるんじゃないの？ちょっと、一旦置く。別に何かがあるわけではなかったです。となると、あれ、やっぱそこのジャンプしてなんかうまく渡ってね、だったんだけど置いてしまったからダメだよみたいな、そういうあれなのか。ちょっともう一度行ってみましょうか。こっち来る、来た、むしろこっちとか。なんもないね、なんもない。こっち来る、足場出ます。何かを見落としてる。あそこはでもなんか閉ざされてるもんね。とりあえず渡る。そこが開くようになるとかっていうわけでもない。で、降りないといけない。あれ。あれ、つまりはどういうことだ。降りちゃいます。足場出てくる。ん？ちょっと待ってよ。そこが止まってる。止まった。これさ、止まってるうちに何かできるんじゃないの？何かできる。何かできる。ピエン。あ、入れないのか。ダメ？ダメ？今下手やっただけ。ダメっぽいね。知ら？なんだこれ。待って。なんか上に影響が。上。わからん。やっぱでもこのくるくる回ってるのなんかありそうなんだけどな。なんかある。ちょっと待って。足場がある。足場あるけど、どうしたらいい。足場というかスイッチ。
あー、なんか登りたいけどうまく登れる感じがしなかった。そこ入れるとかっていうわけではないよね。ちょっとはまった。なんかはまったということは、そこなんか出てくる。ちょっと待ってよ、ここに置くと上が解放されます。されました。現場から以上です。現場から以上なんだ。ビートルちょっと行ってみるか。こういう時こそビートル。なんかある。弓矢じゃないとダメです。なるほど。なんか高いところから弓矢で撃てってことか。あっちから行けるか試してみる。あ頑張りが絶妙に足りなかった。つも横着するからこっち来て、で、あー狙える。なるほど。でここで あの的をぶち抜けと。よし、オッケー。なあ、そこが開きます。開きました。現場からは以上です。ん、そのまま入っていいのかで言うと、まあ一応時空手、時空玉持って行ってみましょうか。これどうなんだろうね。なんか分からん。ここに置いとかないと後で困りますよみたいな、なんかそういうこともありそうな気もするけど、一旦持っていく。あ、持っていくと足場ができるので、ちょっと待ってどうしようかな。ちょっとビートルでいいかなと思ったんですけど、ビートルでいいや。はい、よし、もういっちゃ。 OK、 よーし。でまた軸子回収して、あれ、ちょっと待って、そいつがいる。あ、向き変わるやつと、こいつ。ちょ、なんかパクパクが3連続ずるではない。そう、意外とずる。よし、オッケー。で、あ、踏めます。踏むと、ほう、は、え、なに、どこそれ。あ、入り口。なるほど、この辺置いといたらいいんちゃう。そんなことない。で狙えんのこれ。壁めっちゃある。そのための壁か、あいつ意地悪ね意地悪ですね、あいつやってくれます。この辺か。この辺に置いといて、そう、ギリ走れるところ切って踏む。あー、いけそう。今です。こっそー、ここ、こう、オッケー。あ、でクロショット用の的ができたので、あそこの最初の足場作って、そこからクロショットしてねみたいな、多分そんな感じっぽいね。いやー、なんとか突破したか。やりました。わからん。やりましたで言うと、やりましたと思う。やりましたと思うなんですけど、ちょっと一旦置いとく。一旦置いといて、ここから届く。持っていかないとちょっと厳しそう。はい。足場出る。で、そっちか。こっち。置いときます。危ない。一旦ここから。ここからで、で、クローショット。クローショットこれ。これ。よーし、来た。もらったか。あーえー、あえー、ダメじゃないですか。ダメじゃん。え、ダメじゃないですか。え、ちょっと待って。話違う。あそこを開かないといけない。ので、なんかその辺に転がしとくのか。飛びます。で、ここではダメ。ここではダメで、この辺、この辺か。
なんか消えたぞ足場。ちょっと待って、これ足場消えてます。消えててもここから行ける説なさそう。ちょっとダメっぽいか。なんか絶妙な配置を選ばないといけない。ここ。こう。いいんじゃない？よしよしよし、今度こそ。今度こそ。しっかりと。渡っちゃいましょう、渡っちゃいましょう、渡っちゃいましょう。で、かつ、あそこの範囲だけ消えてるはずなので、いけそう。いけそう、いけそう。開いてる。道は開かれたり。よし。で、よし、今度こそもろたか。お、もろたで。よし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 。構える。ザク。切った。はい。知恵のトライフォースを手に入れた。古代神が創造したという手にした者の願いを叶える万能の力。揃ったぜ。トライフォースが完成した。これでゼルダの願い。終焉の者の消滅を叶えられる。ちょっと待って。なんか出てくるのかと思った。なんか消えた。あ、もう出口まで案内してくれんのか。はあ、しかも女神像の手の上。いやー、最初ね、そこの円の真ん中に飛び降りましたもんね。あ、マスター、祈りよ。私たちの旅における最終目的、終焉の者の消滅を心から強く。なるほど、手にした者の願いが叶うと。倒す力を。え、これすげえ速度で落ちてない？大丈夫？あーあーあーあああ、出た。それでぶっ刺して終わりみたいな、そういう話じゃない。そんなことある？あ、なんかはまんのか、ここ。なるほど、ここから空へ行きましたか。やっぱぶっ刺して終わりか、これ。やっぱりぶっ刺して終わりじゃない。ちょっと回復とか買いに行きたかったよ。大丈夫？もう戦闘が始まるやつ。あ、光が勝ちました。これぶっ刺して勝った。ああ、ゼルダの場所に繋がったのか、これ。マスターリンクに報告。スカイロフトの一部である女神の島が大地に帰還しました。ほう。
つ同時に終焉のものの消滅を書く。え？え？やっぱりあれぶっ刺して終わりやったのあれ。なんだ、もう勝ちましたか。マスターのトライフォースへの祈りは聞き届けられました。これにより神殿にて封印強化のため眠りにつかれていたゼルダ様が覚醒されると推定。やったのか。マスター、ファイは封印の神殿への即時移動を強く推奨。はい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 、すぐに行けと。あ、しかも最初飛び降りた場所にもう一回パスするのか。やったよ、やったよ。あ、二人とも、いやびっくりするやろな、あんな降ってきたら。封印のものと一緒にね、なんか下の方おったらプチュンってなっちゃってたもんね、絶対。封印のものじゃ終焉のもの。これはもう全て分かってるのかな。あ、パリーン。おお。復活した。リンクにとってはついこの間のことやけど、ゼルダにとってはね、千年、なんかね、すごい長い間ずっと戦ってたもんね。あー、それは久しぶりの外の世界やもんね。おはよう、リンク。今度はリンクが起こしに来たよ。バードももう感動の再会やな。ああ。よくやってくれたと。ああ、もう喜びすぎじゃみたいな、そんな感じ。ああ、ばあさんもやったぜと。ね。そうはいかんぞと。やっぱりお前か。何笑うてんねん、この愚か者どもめが。何ですの、この女神の生まれ変わり。俺がいただいていくぞ。マジか、ずっとこのタイミングを待ってたと。そういうこと。終焉のものをプチンってなったけど、こっちが本命やった。この小娘と共に過去へ戻り、今貴様らが亡き者にした魔王様を蘇らせてくれる。うっ、ちょっと待って、ん、もう一回さらに過去に戻るってこと。散々俺の邪魔をしてくれたが、もうここまでだ。
ぽいかこれ。リンク。せっかくね会えたのに。まあでもそうやすやすと行かせるわけにはいかないよ。あのな、俺の一番気持ちいい時間に水を差すな。お前なんかと遊んでる余裕はもうねえんだよ。ああ。なんかプライドも何もないと、そういうことですか。ん？どうした？そこを通すわけにはいかんもんね。邪魔だ。そこをどけ。変な髪型。ああ、変な髪型だ。なんかやられるのかリンクも。魔王様復活の可能性が消えた。こんな時代に用はねえ。過去で眠られている魔王様を蘇らせてやるよ。この小娘が持つ女神の魂を使ってな。まあ追いかけて止めようぜと、そういうことですね。大丈夫やった二人とも。おお、なんたることじゃ。この子に及んでゼルダ様がさらわれてしまうとは。良いなリンクよ。決して過去の世界で終焉のものを復活させてはならぬ。急ぎ時の扉を開き過去へ向かうのじゃ。やっぱりそうなのか。あの野郎を追ってくれリンク。ゼルダのことは頼んだぜ。任せろ変な髪型。行ってくるぜ。うん、ということで続きは次回やっていきましょう。ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。また次回お会いしましょう。またね。